こんにちは。食堂朝ごはんの中井絵里香です。今日は丸ごと冷凍できるヘルシーなお弁当5日分を作っていきます。メニューはこちらになります。先日も冷凍のお弁当を出したところ、意外に結構好評をいただきまして、お弁当のおかずって結構悩む方も多いのかなと思います。意識しないとお肉ばっかりのお弁当になってしまったりとか、なかなかバランスよく作ることって難しいかなと思いますが、今日紹介するお弁当は野菜やタンパク質などがしっかりとれて、栄養バランスも考えたメニューになっているので、ぜひ参考にしてもらえたら嬉しいです。まずは副菜のブロッコリーのごま味噌和えを作っていきます。ブロッコリーはまず小房に包丁で切り分けます。大きいものは半分に切っておきます。特にお弁当のカップに入れるときにちょっと大きすぎるとかさばって入れにくいので、小さめに切っておくと入れやすいです。半分に切るときはつぼみの部分だけまず切り込みを入れて、あとは繊維に沿って裂くようにするとつぼみが散らばりにくいです。ブロッコリーは電子レンジで加熱するので、耐熱容器に入れておきます。ブロッコリーに含まれるビタミン C などの栄養素は水溶性なので、熱湯で茹でると溶け出やすいんですけど、レンジ加熱にすれば栄養素も損ないにくく、無駄なく取ることができます。ブロッコリーの茎は皮は厚めに剥いて短冊切りにします。ブロッコリーの栄養としては、抗酸化力を持つカロテンやビタミン C を多く含んでいます。特にこの茎の部分には、そのカロテンとかビタミン C などの栄養素を多く含んでいると言われています。ただこの茎の皮は繊維が多くてちょっと硬いので、皮は厚めに剥いておくと食べやすいです。ブロッコリーは耐熱容器に入れてラップをかぶせて電子レンジで4分加熱します。そうしたら調味料を混ぜ合わせます。味噌大さじ1、醤油大さじ1/2、砂糖小さじ2、すりごま大さじ1です。冷凍するとどうしても野菜などの食材から水分が出てきやすいんですが、すりごまを加えることで、すりごまが適度に野菜の水分を吸ってくれる役目をしてくれるので、冷凍してもべちゃっとしにくく美味しく食べられます。ブロッコリーは電子レンジで加熱が終わったら、出てきた水気は捨てて、混ぜ合わせておいた調味料を加えて混ぜ合わせます。
次に人参とえのきのたらこバターを作ります。まず人参は細切りにします。よくこの千切り器を私は使ってるんですけど、たまにどこのメーカーのものかコメントで聞かれることがあるんですが、実はどこのものかちょっと忘れてしまって答えられなくてすみません。ただ似たようなもの結構たくさん売られてると思うので、ぜひまだ千切り器持っていない方は使うのがとってもおすすめです。細切りや千切りが簡単にできて、とっても料理がはかどります。あとはえのきも半分に切ります。えのきの石突きは最後に切るようにするとえのきがばらけずに切りやすいです。ちなみにえのきにはキノコキトサンという栄養素を含んでいるんですが、これはいろんなキノコの中でも特にえのきに多く含まれている栄養素です。キノコキトサンは食物繊維の一種なんですが、腸の善玉菌を増やしたり体脂肪の燃焼効果があるとも言われていて、最近は健康食品などにも使われている成分です。たらこは薄皮を取り除いておきます。まず薄皮に縦半分に切り込みを入れて開いて、包丁を横にスライドするようにして中身を削ぎ取ります。この時包丁に力を入れすぎると薄皮が破けてしまうので、力を入れすぎないようにして横にスライドしていくのがポイントです。そうしたら人参とえのきを炒めていきます。フライパンを中火で熱してバターを加えて溶かします。ほんのりと甘みがある人参はバターととっても相性がいい野菜です。またバターで炒めることで抗酸化作用のあるカロテンの吸収を高める効果があります。人参とえのきがしんなりとしてきたらたらこを加えてさらに炒めます。今日は冷凍のお弁当に使うので、日持ちのためにもたらこは白っぽくなるまでよく炒めておくのがポイントです。たらこだけでも十分美味しいんですが、もし味見をしてみて味が足りないなと思ったら醤油を少し足してさらに炒めてください。ちなみにこのメニューは人参だけで作っても美味しいし、えのきだけで作っても美味しいので、ぜひ試してみてください。そして今日のお弁当のメインのおかずは豚肉の生姜焼きです。お肉は薄切りの豚ロース肉を使います。今日は間違えてしゃぶしゃぶ用のものを買ってきてしまったんですが、でもしゃぶしゃぶ用でも炒めるときによくほぐしながら炒めれば意外と大丈夫です。先にお肉に調味料を絡めておきます。豚肉 500g に対して醤油大さじ4、みりん大さじ2、砂糖大さじ2、おろし生姜2かけ分です。これを加えて混ぜ合わせます。生姜焼きは普通は焼いてから調味料を絡める作り方が多いかなと思うんですが、調味料を先に揉み込んでおくことでお肉が柔らかくジューシーに仕上がる効果があります。特に冷凍するとお肉がパサつきやすくなることがあるんですけど、こうやって先に調味料を揉み込んでおくことで解凍してからも美味しく食べられます。玉ねぎは1センチのくし切りにします。
生姜焼きは玉ねぎとお肉だけでも美味しいんですが、今日はエリンギも一緒に加えたいと思います。エリンギも加えることでボリュームを出しつつ、腸内環境改善に役立つ食物繊維もプラスできます。エリンギは食べやすい長さに切って薄切りにします。エリンギにはベータグルカンという成分を含んでいて、これは免疫機能をサポートする働きがあると言われていて、免疫機能を高めたり、アレルギー症状の予防にも役立つと言われています。フライパンにサラダ油を熱してお肉を加えて炒めます。半分ほど火が通ったところで玉ねぎとエリンギも加えて炒めます。ちなみに生姜焼きは疲労回復に役立つビタミン B1 や生姜には体を温めてくれる成分も豊富で、忙しい年末ちょっと体が疲れてきたなという時にもおすすめのメニューになっているので、ぜひそういう時にも作ってみてもらえたらなと思います。そうしたらおかずがだいたい冷めたところでお弁当箱に詰めていきます。先にお弁当箱はスプレーで消毒しておきます。ちなみにお弁当箱は前にも紹介したこの無印良品の保存容器にもなるお弁当箱を使っていて、容量は 325ml のものを使っています。結構小さめのサイズに見えるかなと思うんですが、おかずだけ冷たい時にはとってもぴったりのサイズ感でおすすめです。あとお弁当箱って結構蓋だけレンジに使えなかったりするものも多いんですが、このお弁当箱は蓋も一緒に温められるので、それも便利なポイントです。副菜は別々で小分けのカップに入れて詰めておくと味が混ざらずに美味しく食べられるかなと思います。というわけでこんな感じでお弁当が出来上がりました。生姜焼きにブロッコリーや人参などの副菜も加えて、見た目も彩り良くなるようにしてみました。野菜だけじゃなくてお肉もしっかり取れてタンパク質も取れるようなお弁当になってます。このお弁当は冷凍庫で約1ヶ月が保存期間の目安です。解凍するときは600ワットの電子レンジで4分半くらいが解凍の目安になります。よかったらぜひ試してみてもらえると嬉しいです。あと動画の感想やリクエストなどももしあればコメントでいただけるととても嬉しいです。